これがベストセラーとなった恐竜大百科。最初のページを開けた途端に飛び出すのはティラノサウルスの全身骨格です。そして同じページに配置された小さな窓をめくると恐竜の化石にまつわる最新の情報が飛び出し、興味を深めることができます。翼を持つ恐竜や首長竜など、ページを開くごとに様々な恐竜の世界が広がっていきます。この図鑑は子どもたちだけでなく大人の間でも大人気となりました。